目標の世界記録更新まで15試合であと5勝。もうゆとり余裕ありまくり。ここまで来て達成できないってことはないです。かなりのゆとり余裕があって遊んだっていい。ということで、この動画から藤波晋太郎を再び上げようと思います。この選手昨年 FA1 番ランク C ランク選手で出てて、本来取る予定はなかったんですけど、まあランク C ランクで年俸も5000万、格安なんで取っちゃえの精神で取って使ってみたら、初登板でいきなりボコボコにされて一つもアウトも取れずに防御率は 99.9 という散々なデビューでした。もう一生使わないと思ったんですけど、まあこれだけのゆとり余裕があるのであればちょっと使ってみて、もしかするとそれにもよって能力の覚醒とかかつての力を取り戻すみたいなことがあるかもしれない。それを確かめる意味でもこのタイミングで藤浪をまあ遊び感覚で上げてみようと思います。1戦目から山本由伸を起用しようと思います。で、藤浪も点差があってゆとりがあったら出そうと思う。さすがに勝ちパターンでの起用ではないですからね。だいぶ点差が空いてないと出すことはない。それはだって怖いもん。勝ちパターンで出したらどうなるかって大体想像できるし、その想像通りにこいつは世界を作ってくれると思うんで、まあでもゆとり余裕があればね、まあ吉野が投げるということで多分そういうゆとり余裕はあると思うし、これ吉野の後に藤浪を起用するって通常ありえないことで、そしてバッ対戦相手の怖いですよね。ぶっちゃけ吉野は制球能力がかなりある精密機械なんで、そのぶつけられる危険性っていうのもかなり低いじゃないですか。その流れでね、めちゃくちゃぶつけてくる藤浪が出てきたら、いつもの倍怖さとか恐怖を感じることになると思うんで、相手のこと考えるのであれば出さない方がいいんでしょうけども、いや出します、出します。点差が空いたらね、まあ、初回からこのように1点取れましたし、どういう点差で出そうかな。さすが2点3点とかちょいと無理って感じなんで、まあ5点もなんか嫌な感じするな。10点差なんかわかんないどこで出したらいいんだろう。そんなどこで出したらいいかもわかんない投手をこれから起用してるっていうね。これもゆとり余裕があるから遊べんねん。うちはもう15試合で5勝やからな、何も難しない。この5勝はあげられないわけがない。おっと、松井通算500安打このタイミングで達成。まあでもどうでもいいですね。シーズン本塁打記録、打点記録を更新してる選手からしたら、お、村上のホームランによって点差は4点差。いやでもちょっとまだ足りないですね。おい大城、これで点差5点差。でも藤浪が投げる状況を作りたいので、引き続きチャンスに注目してもっと点差を開けていきましょう。吉野がピンチを作る。これもちょっと後半戦目立ち始めてきてんな。疲労の影響とかも多少なりともあるかな。だいぶ溜まりつつあるんで、千賀山本の疲労っていうのが、まあ本来ならもうこれだけのゆとりあるんだったらこの2人使わずに温存しとけっちゅう話ですけど、いやいや最後まで使って個人の記録も稼いでいきますし、チームの勝利も稼いでいく。117勝ちょうどで止まるつもりはおらないから、118、119、そして120の大台乗りますよ。そのつもり満々なんで、点差6点差空いて、まあこうなってきたら吉野はもう勝利投手の権利を得たら交代ということでいいんですよね。その後藤浪いきなり出す。いやー、6回から藤浪ってのなんか怖いしね。今日2打席連続ホームランの村上宗隆、3打席連続なるか。打てばさらなる点差空いて、それこそ10点差になるんで、そうなったら別に出してもいいような気がするが、いかへんか。次も打てるバッターは揃っとるけど、村上で打ちたかったのが本音。あーでも岡本でこれで39本目。うち今40本以上打ってる選手が3人いて、岡本が40打ったら40本カルテットの誕生ですね。こうなると吉野あと5回のマウンドをしっかりと抑えてくれても交代ですね。体力を残して降板させて、次の登板機会をまた作ることもできるんで、でまあ得点に関してもすでにこれだけ取ってるわけですから、チャンスに注目することはなくていいかなって感じ。逆にピンチ、まあ藤浪が出てきたらありそうなんで、この後投げさそうと思います。あ、村上今日3本目やべえな。リアルなカープ戦を得意にしてるかのようにここでも打ちまくってる。いい加減申告敬遠を覚えろ。お前と中日は特に今季村上リアルで打たれまくってるんだよ。この世界だって同じ。なんで申告敬遠をしないのか理由がわからないね。村上のファンじゃないか、もはや打たれたいんだろう。そしてこのタイミングで藤浪晋太郎、久々の登板機会になる。一つのアウトを奪うことによってこの 99.9 のしがらみから離れられるんで、そこは自力で頑張れよ。さあ相手からしたらここから先すごく怖いでしょうけども、いきなりフォアボールからのピンチを作る。一つのアウトは奪ったけど、ここからが鬼門ですね。これ本当に操作しづらいからね、今作の藤浪は。これでもこの物語を通じて成長して能力は上がってはいるんだけどね。で、依然防御率 99.9 なんやね。一つのアウト奪ったら変わんのかなと思ったけど、変わらず。で、まず初球。うん、まあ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 、こういう球を投げられるのであればいいけど、ただこれがね、ちょっとね、こうなると、こうなると、こうなるので、こうなったらダメだから起用しなかったんですけど、こうなってしまうのであればもう起用しない。うん、そうしよう。また起用しないルート入りますわ。で、またフォアボールを与えて、お前、毎回フォアボール挟むな。ほんで、その後2つアウト取ってるんですよ。フォアボール挟まないよ、1つアウト取れへん人間とかしとる。防御率は 81.0 になってるわ。
全然喜べるものじゃないから。初球はうまく入れた。このツーシームなんか比較的投げやすいね。他の球種ってなるとなんか投げづらさを感じるし、まあ、それでいて打たれるんですけどね、このツーシーム。それはもうお前で抑えるビジョンが浮かんでこない。出てきた以上は1イニングと言わず、その後も投げてほしいのが本音ですけどね。点差がある以上は、まあ、任しても問題ないでしょ。これは打ち取った打球か。どうだどうだ、ナイス。もうバックに感謝しとけ。阪神なら余裕でセーフやったからな。うちの吉川直樹やからお前アウトにできただけの話であって、1人は1イニング抑えた。まあまあまあ 99.9 のピッチャーが2点しか与えなかったということを考えたら抑えたという解釈も十分してもいいと思いますね。でこの後代打が送られないので引き続きいくことになります。あのフォアボール与えまくってます。あ、また与えた、また与えたまあ次ヒットも打たれてまたピンチ作ったこいつ使えへんな。せめて俺がこいつに使いやすさを覚えるのであればさ、なんだろうな、オート陣これだけフォアボール与えてもいいってなるけどさ、そんな使いやすさも覚えねえし、それにてオート陣こうやって毎回ピンチ作るんでしょ。まあ、ここはゲッツーで打ち取れたけどね、それは相手のバッターがヘボいからだよ。怖いんでしょうね、相手もね。そんな球数多く投げささないよ。初球から打ちに来てるわ。だって変に投げさすとデッドボールあるからね。そのビビる理由うなずけるよ。で、またピンチ3イニング連続。お前いろんな形で作ってくれると思ったら、これ今村じゃねえか。藤波はもう降板したんやね。結局2回を投げて打者11人を相手に球数39球も使ってフォアボールも3つも与えやがった。自責点は2失点も2、基本塁打1本。まあそれは俺が打たれたものですけど、プレイヤー目線で見ても使いづらさを覚えたし、また監督目線で見ても使えない投手だということはここで改めて再認識しましたよ。できれば藤波を最後まで注目できるのであれば、その藤波で抑えたかったんですけどね。途中で変わりやがった。もう相手に対する配慮じゃないですかね。藤波自身行こうとしてたし、まあ生かすこともできたんですけど、こちら側も。でもなんかこれ以上生かしたらついにぶつけそうで乱闘とか発生して相手方迷惑をかける。やっぱ1位の立場っていろんな部分に気を配らないとダメなんで、その配慮が透けて見えたこの2イニングの降板。一応この後もまだ起用してみようと思いますわね。まだ力を確かめ、もう確かめる必要なんて何もないけどな。イチローがチャンスシーンの獲得条件クリア、今更かって感じもしますけどね。一つ強くなったことはいいことです。次カードの2試合目、新たな特殊能力を手に入れたイチローの状態がいいので今日ヒットいっぱい打ちそうな感じするね。でいっそのこと藤浪を先発で起用するっていう、そんなバカな考え方やめておきましょう。起用したら試合がぶち壊れる。遊んではいいが負けていいわけではないので。まあ、さっきの登板見て分かりましたけど、これ中途半端な点差で登板させたら一気に同点逆転の可能性がありますから、やっぱ大きく点差を開ける必要がある。めんどくさいな。なんで俺が藤波に配慮してそんなことせなあかんねん。逆やろ、お前が配慮せなあかんねん。で監督にいい印象を与えなあかんのね。監督の俺がなんかお前に出番作るためになんかいろんな部分に配慮して、ここはこうで、ここはあーで、こいつはここで下ろさな、ここで変えなとか、めんどくせえ普通その巨人にとって藤波とかどうでもいい存在なんだよ。阪神だったらそういう邪険な扱いはやっぱできへんでしょ。バックにはいろいろとついてると思うんでね。そのバックからの声があるから、急に変えたり2軍に落としたりってことはできへんけど、まあそんなこだわりとかしがらみはこっちにないわけですからね。あんなものどう扱ってもいいわけですよ。今季クビにしてもいいしね、2軍で買い殺すのだっていいし、何もしなくたっていいんですから、それが許される。でも起用していこうと思いますよ。このゲームに関してはまだ言うても2点なんで。あえ岡本40本到達。はい、これで40本カルテット誕生ね。うちの打線に40本以上打ってる選手が4人もいる。おっと、それがここでピンチを作った。スロースターター持ちなんだ。ほんとここが苦しいとこなんですけど、ここさえ乗り越えたら大丈夫。でもね、ここで捕まれば千賀も藤浪化する可能性があるのよね。結構使いづらいですから。まあ今日の場合は状態が良かったりするんでいいんですけど、不調でスロースターターが発動してる時ってほんと藤浪並み、いやそれ以上に使いづらさを覚えて失点することもありますから、結構危険なんですよね。でまたチャンス、点差を広げるためにも打ちましょう、打ちましょう、遠慮なく打ちましょう。はい、 OK、 遠慮なく打てますからね。藤浪を途中で変えるとかいう、そういう相手打線に対する配慮はあったとしても、打つ方の配慮は何もないですからね。なんでそんなとこまでお前らん配慮せなあかんねんって話でしょ。打たすことくらいやらしてくれ。それくらいしか楽しいこと何もないんだから。はい、ダブルタッチアップでまた一人帰って、点差は5点差でも5点差じゃちょっと藤浪を出すには早すぎる点差なんで、7点かな。10まではいかなくてもそれくらいはやっぱ必要というか、それくらいないとなんか押せないというかね、ボタンをね。だからもうちょっと欲しいな。あと2点プラスで取れたらそれでいいかな。どこで出すか、やっぱさっきと同じような線画を下ろしての6回っていうことになるかな。アウトですけど、はい、得点は取ることできた。5回までには取っておきたいんだよな。もう線画、あおっと、ここでピンチを作る。スロースターターは乗り越えた後だぞ。まあ、点差は空いてるから別に与えてもいいけど、お前までも藤波みたいな感じにならないでくれ。そんな配慮はいらへんだろ。この後出てくるやつにはいろんな配慮が必要ですけど、お前はお前のまま投げたら抑えれる投手なんで。もうめんどくさくさせんな。お前は楽にいかなきゃダメ。うん、強い打球も正面ついて、2アウト。あとヒット2も楽に取る。追い込んだらあのフォークを落とせばいいだけの話。追い込む、追い込めたね。オッケーオッケー。で、これこれこれ。うん、振らない、振らない、振らない。
降らない降らない、なんかね全く降らない時期っていうのが来るんですよね、途中まで降ってたのに。んでストライク入らない、最後までこう降らない、なんかあるね、なんかそういうタイミングなんやね、そういう気持ちやね、そういう周期なんやね、きっとね。今日は彼はああいうタイミングだったんやね。あ、でも菊池はそうじゃないけどね、降ります、降ります、最後まで降ります、これだけでいいと思ったら振らない。こいつもか、急に入ったなぁ。めんどくせぇなぁ、ね、失点許すしなぁ。ピッチャーに対する代打ないんや。うわ、アタックポイントクリアされた後なんで助かるわ。ここでの代打がないのであればピッチャー楽に抑えてね。この辺に野手出されてたらサラン繋がれて面倒でした。はい、三振。はっはっは、もう勝負を諦めてる。そりゃそうか、ここで取ったとしても負けるの確定しとんのやったら余計なことせんでええわなってなるわな、カープの立場からしたら。5回は投げ切ってくれました。ただ点差も点差なんでね、ちょっとまだ藤浪を召喚させることはできないね。生贄が足りないというか、もうちょっと得点差がないと不安なんで、これまあ千賀7回裏行くことになるかな。本来ならもうこんな点差だったら誰でも出していいっすけどね、藤浪以外だったら誰でも出せますよ、この点差であればね。何の不安もないところ、でも藤浪を出すということを考えたら、必要なんで、これ今いるランナー全部帰れたら、帰れたら藤浪を召喚させることができるんだが、どうや。オーケー、ナイス、よしよしよし。千賀が打席に入るとこ、代打適当に丸フルスに対して出しておきましょう。今季で引退ですからね、お前は今後ジャイアンツの選手としてユニフォームに袖を通すことはないが、そのフルスに対しての一発、なんかフルスに電撃復帰するのもいいんじゃない。あのプホルスみたいにね、カーディナルスに打ってから今すごい活躍してるよね。鈴木誠也以上に打ってますから、それはそれで悲しくなるんですけど、いや、そういうのありっすね。もういらない選手なんだよね、どこ見ても言ってくれて構わへん。あら、フィッシャーが出てきたな。お前じゃねえよ、とりあえずフィッシャー一人投げても交代交代。藤浪こういう点差で使わなかったらこいつどこで使うんじゃっちの話でしょ。使います。で、あ、連続三振で抑えてくれたね。ナイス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 。まあこういう点差なんでね、あとはもうチャンスに注目することはないですから、チームのピンチに注目して、でできればこの後もう8回も藤浪で行ってほしいんですけど、今ね3者連続三振奪ったんや、前のイニングから。その流れでヒットフォアボールでこれですわ。なんなんだよ、もうその流れで行きや、お前よかったのな。まあ後ほどまたね、ここまでの投球内容とかも確認していきますけど、なんでもこれがあるから信頼ができないというかね、いやもうこれが信頼できない理由の大きな要因でしょう。あーえー、ダブルプレイ知ってもなかったね。なんかよしよしでゲッツー取れる。だからといってお前を今後使いたくなるか、使いやすさを覚えるか、ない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 。もうピンチ作る過程がひどすぎるからね。9回も行ってもらいましょう。5番のマクブルームから始まるところ、できれば無失点で行ってほしいんだけど、あ、結果行きましたね。この3イニング投げてる無失点、まあ大差で勝つことそこに驚きはないけど、藤浪の投球には若干驚かされたかな。藤浪は7回の途中から出てきて、その後2回3分の2全てのアウトを奪って試合を締めくくってくれました。投げたイニングを振り返ると、7回先頭バッターはフィッシャーが奪ったアウト、その後藤浪菊池に対して三振で、その後徳丸という代打で出てきた選手からも三振を奪っていて、次8回の表先頭バッターの野間も三振に奪ってる。3者連続三振、イケルヤンの流れからフォアボール、ヒットやからのゲッツーを奪えたから大きな失点しなくて済んだけど、そこでゲッツー奪えてなかったらやばかったな。最終回もね、これ三振奪った流れでフォアボールを与えてるが、最後ゲッツーで奪ってる、打ち取れてるからさ、なんかいいなと思う俺もいるよ、その要所要所でゲッツーを取れる技術。これだから他の投手できへんことやからね。でも他の投手はまずこんなピンチの作り方せえへんからね。お前呼吸するかのようにフォアボールも与えるし三振も奪うからさ、なんかめんどくさい投手ですけど。あーで、このタイミングで中田がスランプから抜け出した、どうでもいい情報ですけどね。ほんで40発カルテットもこのゲームで誕生した、そこも喜ばしいです。まあ、とりま藤浪に関してはゆとりがある今うちなんでね、引き続きちょっと一軍に置いておこうと思いますわ。別に早急に落とす必要もなさそうですし、ただあくまでも遊びとして置いてるだけの話であって、ガチガチの起用をするかって言われたらしません。今回のように点差が開かないと登板はさせない予定なのでよろしく。そして改めて先ほど獲得した40発カルテット、これは松井、山田、村上、そして今回は岡本が40本を記録したことによって手に入れることができました。打線に40本以上打ってる選手が4人並んでいる。だからここまで勝てていて、今回も勝利を積み重ねたことによって世界記録に大きく近づいた。ただ残念ながらまた次回プレイする戦いも2連戦なので、次回の動画で世界記録を更新することはできない。ずいぶんゆっくりとしたスピードで進んでる今シリーズですけど、だからこそ今回のように遊ぶことだってできる。次回も遊んでいこうと思ってます。あと最後にさりげなく注目してるイチローと松井の首位打者争いは、松井の活躍によってまた
また差が開きましたね。6輪差か。戦う前は2輪差だったんだけど、今回松井打ちまくり、それもあってか随分と差が開いたが、まあ引き続きこの争いは続いていくわけですから、最終的にどっちが取るのか、首位打者になるのか注目。次回プレイするのは東京ドームでの横浜戦で、この後のカードが東京ドームでのヤクルト戦なので、順調にいけばここで世界記録を成し遂げることができる。まあそれは大前提、横浜戦の勝利ありきですけど、まあそんな意識はなくてもいい。簡単にここまで勝ってきたわけですから、これまでのように簡単に勝利を積み重ねていけば東京ドームで世界記録を成し遂げることができるわけなので、これからも物語を遊びながら進めていきましょう。今回最後までご視聴いただきありがとうございました。